ロレックスの創始者ハンス・ウィルスドルフが米国での販路拡大のために作ったもう一つのブランド、チュードル。完全防水のオイスターケースをはじめ、ねじ込み式リューズなどロレックスの効果で質の高いパーツをそのまま流用し、高いクオリティを持たせたブランドです。イングランドの名門チューダー家の名を冠したブランド名と、イングランドの紋章バラをトレードマークとした高貴な佇まいは、古くからアンティークマニアチュードルフリークたちに親しまれています。近年では英国調のファッションブームにも合わせて人気が急騰。2018年チューダーとして正式に日本上陸した今、話題のブランドです。このモデルは手巻きのオイスターデイとメンズモデルです。ダイヤルはブラックカラー。ダイヤルトップのバラ、アワーマーカーとして配置されたアプライトのくさび形インデックス、夜光のないプレーンなドルフィンハンドがデカバラのオリジナルフェースになりますが、デカバラの魅力はその端正なフェースバランスにあります。イングランドの高い格調と現在でも色褪せないデザイン性が人気の秘密といえます。ねじ込み式のリューズにはロレックスのクラウンマーク、裏蓋に刻まれた刻印がロレックスのディフュージョンブランドであることを示しています。ベルトはブラックカラーの型押しをお付けしています。カジュアルな装いにもぴったりフィットすると思います。